にも結婚が。市民だろ。まあ、カナダに親戚がいるのはそれは別に。彼はどういう人物ですか。変わり者だが真面目でいい人間だ。多分それを働く。海外に来たらしい。彼が何か問題でも。つまり、当時ラボにしたという取れないんだけど。あ、取れた。何食べんのママ？うまそう。ちょっといただいていいですか。炊き込みご飯の焼きおにぎりだからね。うん、うまい。これはいいわ。焚き火台。よりさ、前々やって俺見てるし、YouTube で豆腐3年前だけど、こんな美味しい知らなかったんですわ。関西弁で。いきますよ。くわー。なんだこれ。絶対うまいよね。飲んでから風呂入る。飲んでからお風呂入ってください、ぜひ。やばいっすよ。で、これ出しにして。これ便利だね。便利便利。これやばいっすね。冬のキャンプは楽しみだわ、これ。しかしアルコールの炎は本当火力強いわ。締めのラーメン入れたいぐらい。マジ？ぐらいのお出汁。すごいよこれ。ちょっと今ペロンチョしたけどやばいっすわ。
やばい。エビ出てるっしょ。はい、これやばいよ。やっば、めっちゃエビなんだけど、うなんか食べてるみたいだね、ん。うん。身を。うわー濃厚。